いやまた無印良品で服買っちゃったな。ふらりと立ち寄るとなんかいいもの見つかっちゃうんだよな。まあそれにしてもこのショートパンツ地味だけどめちゃくちゃいいから皆さんにご紹介したいな。よし動画撮っちゃおう。ということで皆さんこんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画なんですが、冒頭にもありました通り無印良品でショートパンツを購入してきたので皆さんに全力で解説をしていきたいなと思っています。早速商品をお見せしたいなと思うんですが、こちらですね。はい、商品名はリップストップイージーショートパンツですね。価格は1990円ということで、相変わらずコストパフォーマンスがめちゃくちゃ高いわけなんですが、ただですね、このショートパンツ街で見かけても正直ですね、手に取るようなものでもないかなと思うんですね。めちゃくちゃシンプルで地味なので、この良さって、正直実際に履いてみないとわからないと思うんですね。無印良品の商品って全体的にそういうものが多い印象で、パッと見でこれはすごくいいと思うものはそこまで多くないんですよ。生活に寄り添うようなベーシックで使いやすいものが多いんだけども、実際に着用してみるとめちゃくちゃいいとか、意外と素材感良くてデザインのバランスもいいというものが少なくないので、そんな中で今回はリップストップイージーパンツのショートバージョンですね、こちらを皆さんにご紹介をしてみたいなと思っています。他にもショートパンツ無印良品にはいくつかあって、僕もですね試着したんですね。ただ丈の長さだとか裾幅の広さだとか、あとは着脱のしやすさですね、そのあたりを加味すると、こちらのリップストップイージーパンツがナンバーワンだったかなと思うので、今回はこちらをですね実際に着用しながら、どのような特徴があるのか、そしてどのような形でコーディネートに落とし込んでいけばいいのか、このあたりまでしっかりめに解説をしたいなと思っていますので、ぜひ最後までお楽しみいただければなと思っています。こちらのチャンネルでは大人の男性に向けてメンズファッションの基本ですね、なるべくわかりやすく解説をしていますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それでは早速行ってみましょう。はい、ということで実際に履いていましたがいかがでしょうか。なかなかバランスのいい仕上がりになっているかなと思います。ちなみに僕は身長164センチ53キロと小柄な体型なんですが、こちらはサイズ S を購入しました。僕はトップスだとかアウターは基本的に M を着ることが多いんですね。少し緩さを出しながら着ることが多いんですが、ボトムスに関してはサイズ上げるとですね、ウエストが緩くなってしまってベルトをする必要があったりだとか、ドローコードついてるものもギュッと結ばなくちゃいけないので、その手間がですねどうしても嫌なのでジャストサイズを選ぶようにしてるんですが、 S サイズでしっかりとウエスト部分止まるので、非常にですねバランスのいい仕上がりになってるかなと思います。まずは全体像をお見せしたいなと思うんですが、前から見るとこんな感じです。横から見るとこのような感じです。そして後ろから見るとこんな感じですね。いかがでしょうか。すごくですねバランスのいいなと思う点なんですけども、まずは丈感ですね。これショートパンツにおいてはめちゃくちゃ重要な箇所だなと思っていまして、この丈の長さもトレンドによってどのあたりが適正なのかって変わってくるんですね。ちょっと前までは丈が短いやつが流行ったりしまして、僕自身もですね感覚で言うとこれぐらいですかね、ももががっつり見えるぐらいのですね長さのショートパンツ履いていました。それはそれで未だにですね一定の需要があって履いてる方もいらっしゃって、決して NG ではないんですが、ちょっとこうももが見える分量が多いと清潔感があんまり漂わなかったりだとか、女性から結構ですね非難の声が集まったりするので、個人的にはちょっと注意が必要かなと思います。その点ですねこちらは丈の長さとしては短すぎないようなバランスなんですね。これ長すぎても結構スタイルが悪く見えるんですね。膝より下だと足が短く見えたりだとか、今のトレンド感にあまり合わないので意外と合わせるのが難しかったりするので、理想的なのは、これはあくまで僕の中での目安なんですけども、膝の中央からカウントして裾の先端ですね、ここがだいたい5センチ前後ぐらい、これぐらいがちょうどバランスがいいかなと思ってまして、こちらのですね無印良品のショートパンツに関してもちょうど膝位置からだいたい 5.5 センチぐらいの長さになっていますので、すごく大人っぽくてバランスがいいと思いますし、今のトレンド感にも非常に相性がいいのかなと思っています。そしてもう一つ大切なのが裾幅なんですね。これもすごく重要で、かつてはちょっと細めのですねタイトなショートパンツも流行ったりしたんですけども、ただ最近はですねこのあたりも
も少し裾幅広めのものが増えてきていまして、まあ、時代のトレンドですね、ちょっと緩めのサイズ感というところがトレンドになっているので、そのあたりに合わせながらショートパンツの丈感だとか裾幅というところが変わってるんですが、まあ、こちらもですね、測ってみるとやや通常のものよりも太めだったかなと思います。まあ、今回ですね、僕の中で比較対象があった方がいいなというところで3つのショートパンツをですね、比較してみたわけなんですね。まずは定番ユニクロのギアショーツ、そしてこちらは最近購入したノースフェイスのバーサタイルミット、そして昨年皆さんにもご紹介したパタゴニアのバギーズロング、このあたりと比較すると無印良品のショートパンツの立ち位置が分かってくるかなと思うんですが、この3つですね、そして無印良品のショーツ、結構ですねシルエットだとか丈の長さ近しいんですね。特にノースフェイスのバーサタイルミット、そしてパタゴニアのバギーズロング、このあたりと裾幅に関してはほとんど変わりませんでした。だいたい 0.5 センチぐらいの違いかなと思っていまして、ほとんど変わらないぐらいのですね雰囲気なので、バランスが良かったのと、丈の長さですね、このあたりもちょっと比較してみたいなと思うので、まあ、別動画を見ていただきたいなと思うんですが、まずはノースフェイスのバーサタイルミットから、まあ、こんな感じの長さになっています。割と今履いている無印良品と近しいかなと思います。一方で去年買ったバギーズロングだとこんな感じです。はい、こちらもですね長さ的にもほとんど変わらないですし、あとは裾幅もですねほとんど変わらないぐらいなので、この3つは非常に近しいかなと思っています。ただウエストの感じがちょっと違いまして、まあ、どれもですねウエストゴムになってですね、こちらの無印良品のものも全部360度ゴムが入っているような仕様になっていまして、ウエストキュッと締まるので個人的にもすごくですねこれぐらいの感じは好きなんですが、このウエストのフィット感というのがですねちょっとそれぞれ違いまして、パタゴニアは結構無印良品と同じようにフィット感高くて、特にドローコードを締めなくてもそのままいける感じなんですが、ノースフェイスがやや緩めなんですね。なのでドローコードキュッと締めた方がより収まりがいいかなという感じなんですが、着用のしやすさでいうと無印とパタゴニアが結構使いやすかったなという印象があります。で、あとは素材感ですね。無印良品はコットン 100% なんですね。一方でパタゴニアだとかノースだとか、あとはユニクロのギアショーツも含めて全てナイロンなので、この辺りの素材感はだいぶ違いが出てくるかなと思います。ナイロンだとスポーティーでカジュアルな感じが出てくるかなと思うんですが、一方でコットンの方がよりこうベーシックな着こなしで大人の男性に合うようなど真ん中の素材感かなと思います。まあ、ショートパンツというカジュアルなアイテムの中でナイロンのような素材感をスポーティーにさらに振るよりは、ちょっとでも大人っぽさを出したいのであれば、結構無印良品のコットン素材というのは使い勝手がいいんじゃないのかなと思います。で、一応こちらリップストップの生地になってますので、よく見ると格子状のですね柄がうっすらとですね入っていますので、このあたりも平坦に見えないというところではバランスがいいんじゃないのかなと思います。で、これまでお伝えしてきた通り、ノースフェイスだとかパタゴニアの名作ショートパンツとかなりですね方向性が近くて、なおかつコットン素材でやや大人っぽくて上品さが漂うというところ、そして価格面でいうとユニクロがまあ競合になってくるかなと思うんですが、ギアショーツもすごくいいんですけども、ナイロン素材でポケット使いなんかを見るとですね、やっぱりカジュアル感が結構強めのアイテムなので、外遊びにより適したような形かなと思うんですが、そのあたりは無印良品は大人っぽい素材使いになっているので、まあ違いというのが明確に出てくるかなと思います。まあそういった点をですね考慮すると、結構ですねいろんなショートパンツ僕の中でも見てきましたが、地味なんだけども、ひょっとしたらコスパ最強が今年のですね無印良品のリップストップショーツなのかなと思っています。まあ、カラー展開も豊富で6色あるんですが、まあ、その中でやっぱり使い勝手がいいのは断然ブラックかなと思います。というのもショートパンツというカジュアルなアイテムの中で色で遊んでしまうと、なかなかですね子供っぽさが加速してしまって大人の男性には似合いづらいという側面があるので、個人的にはブラックを選んでしまって引き締めるのが一番バランスがいいかなと思います。コーディネート自体も僕はショートパンツを履くときにはあんまりですね色数は多く使わないようにしていまして、結構モノトーンに仕上げたりだとかネイビーだとかダークグレーでシャープにまとめることが多いんですね。今も一番下には白 T を着て少し覗かせていますが、その上にはネイビーのプルオーバーですね、これグリーンレベルのものですが、こちらを着ています。色の主張はあんまり出さずに、なるべく落ち着いた色味にすることでショートパンツでも一定の小綺麗さを出してあげると、割と大人の男性にも似合いやすいかなと思います。まあ、地味なショートパンツではあるんですが、丈の長さだとか裾幅に関しても今っぽくなってるし、ウエストのゴム部分の快適さだとか、あとは最大の魅力でもある価格面ですね、このあたりを含めるとかなり使い勝手がいいかなと思うので、ぜひ皆
皆さんもチェックをしていただきたいなと思っています。まあ、このようなショートパンツ他にはどのようなコーディネート事例があるのか、せっかくなので着替えながら解説をしてみたいと思います。はい、ということで着替えてみましたがいかがでしょうか。先ほどは T シャツをですね重ね着するような形でショートパンツと合わせてみましたが、今度はですねもうちょっと大人っぽい着こなしを意識しまして、短パンのですねカジュアルさをある程度きれいめに寄せたかったので襟付きの半袖オープンカラーシャツですね、こちらを合わせてみました。まあ、このようなオープンカラーシャツはショートパンツとかなり相性がいいので、まあ、僕も時々やっているんですが、短パンだとちょっと子供っぽく見えるかなと思う方にはこのような襟付きのシャツとの組み合わせはすごく大人っぽく見えるので、ぜひ試していただきたい組み合わせの一つかなと思っています。今僕が着ているのはオリーブ色のですねオープンカラーシャツですね。まあ、今季グリーンレベルさんとコラボレーションで作ったものなんですが、オリーブとブラックって相性がめちゃくちゃいいんですね。ちょっとミリタリーだとか男っぽい色合いなんですけども、こういった色に対してブラックでシャープに引き締めてあげるとバランスがいいので、まあ、このようなコーディネートも想定できるかなと思います。まあ、オリーブ以外だと例えばベージュもそうですね。ベージュも柔らかくていい色なんですが、失敗するとおじさんっぽく見えるんですけども、このような柔らかいベージュに対してブラックのショートパンツでギュッとですね色を引き締めてあげるのもバランスがいいかなと思います。あとはですねブラックのショートパンツに対して先ほど同様にですねブラックだとかネイビーのオープンカラーシャツで結構濃い色で上下合わせてしまうのもかなりバランスがいいかなと思います。まあ、こちらはですね先日ご紹介した無印良品のオープンカラーシャツなんですが、まあ、ネイビーのオープンカラーシャツとブラックのショートパンツでギュッと色をまとめてあげるとですね、これまた相性も良かったりするので、ショートパンツのカジュアルさが気になる方はですね、まあ、なるべく濃い色でまとめてあげるとすごくバランスがいいのかなと思います。そして足元はですね、まあ、どういったものでも合うんですけども、今回はグルカサンダルですね。ショートパンツに対してグルカサンダルで少しきれいめな雰囲気を出してあげると、まあ、大人の男性にも似合いやすいかなということで、こういったコーディネートを組んでみました。 T シャツの組み合わせはスポーティーですごく外遊びの際に便利かなと思うんですが、もうちょっときれいめにですねショートパンツを楽しみたい、街着として楽しみたいのであれば、このようなオープンカラーシャツとの組み合わせはすごく相性がいいかなと思うので、ぜひ皆さんもお手持ちのもので再現をしていただきたいなと思っています。いやー、いかがでしたでしょうか。皆さん、今回の動画では無印良品のですねコスパ最強ショートパンツであるリップストックイージーショートパンツですね、こちらを皆さんにご紹介させていただきました。まあ派手さはないボトムスでちょっと見逃しがちなんですが、使い勝手もすごくいいし、丈の長さだとか裾幅のバランス、このあたりは今のトレンド感をしっかりと抑えたような最適なバランスになっていて、なおかつ大人の男性にも似合いやすいような、そんなですね位置づけになっているショートパンツかなと思います。ユニクロのギアショーツがやっぱり最強かなと思っていたんですが、まあ、今回こちらですねユニクロのギアショーツに比べても価格も抑えめで、なおかつですね素材感も含めてバランスがいいので、今季のコスパ最強はひょっとしたらこちらの方なんじゃないのかなと個人的には感じ始めています。ぜひ皆さんもですね無印良品の店舗に行ったら実際に試着をしてみてください。僕がお伝えしている通り全然派手さはないんですが、履いてみるとそのバランスの良さを実感することができると思いますし、満足度はかなり高いかなと思うので、ぜひそのあたりも実感していただければなと思っています。まあ、このような形でこちらのチャンネルではこれからもですねメンズファッションの基本をなるべく分かりやすく解説したいなと思ってますし、ユニクロですとか無印良品ですとかグローバルワークですとか、このような価格帯を抑えたショップの中からこれは名品だなと思うものをピックアップして皆さんに全力でお伝えしたいなと思ってるんですが、普段の動画の中ではなかなかお伝えすることができないようなセレクトショップのオリジナルだとかドメスティックブランドだとか専門ブランド、このあたりのアイテムに関しては僕がもう一つ運営してます YouTube のメンバーシップチャンネルの方で詳しめに解説をしています。週に2本のオリジナルの動画と、それに加えて週に1本ですねライブ配信もやっていまして、皆さんと交流しながらご質問にお答えするような形で動画を展開しています。気になる方はですねぜひ概要欄からこちらチェックをしていただきたいなと思っています。また普段なかなかですねじっくり動画を見る時間がない方のためにオンラインサロンというものもやっています。こちらでは文章と写真ベースでおすすめのアイテムですとかコーディネートの解説を最速でお届けをしています。僕も毎日記事を書いていますし、僕以外の専門家の方だとか、あとはですね参加者の皆さんも記事を書くことができますので、おしゃれが好きな男性が集まってワイワイ楽しめるコミュニティになっています。ぜひこちらも気になる方は概要欄からチェックしていただきたいなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。